よ。はい、いいですよ。いいですよ。持ってきちゃっていいですよ。いいですね。うん、しかもこれ持てないからね。うん、いいよ、持たなくて。もっと寝ちゃうんだけど。手よ。手。いい形ね。はい。押せるけどね。うん。向こうそろそろ振りますよ。振っていいですよ。頼まない。振りますよ。通るよ。そっ。よいしょ。はい、また。乗り込んでいっぱいまで来たらいいね。あとこれだけ一応通る。あ、すいません。はい、どうぞ。すいません。ちょっとあの。分かりづらいところなんですけど、扉の裏側のところです。あ、分かりました。あ、出てた。よかった。繋がってるじゃん。すいません、ちょっと分かんないんですけど。はい、すみません、滑らす形を。はい、お願いします。すいません。はい。せーの。せーの。せーの。残りますか。あ、ちょっと長いよ。だいぶいけるもんで、このまま流すのがいいですかね。それこっちはですね。はいよ。はい、せーの。もう一回。はいはい、どうぞ。はい、せーの。前が出るから。出ます。じゃあちょっとうち、ここが狭くなった。ちょっとこれでまた流せ行きます。流せ行きますよ。せーの。まだ長さ、ね、まだあと5センチ。じゃあ長さまでいいですか。ちょっとギリギリまで。はい、せーの、はい。あ、変わった。変わったよ。こっちオッケー。ちょっと長さ取ろうか。あ、これ、はい。引っ張りますよ。はい、振るよ。せーの、ゆっくりね。長さ切る？ちょいだけ。はい。押すよ。あ、これね。あ、分かった。はい。はい。やっぱすぐになるよ。よかった。長さ。はい。体入るよ。どうする？まだギリギリますよ。どうする？買ってきます？あ、もうちょっと長さいく。もうちょっと長さいく。はい。長さいくよ。よいしょ。もうまた軽ったらもう買ってきましょうか。もうどうよ、これ。あ、了解。できます。ずっと軽まで真っ直ぐ行くから。はい、了解。こっちオッケーっすよ。はい、行こうか。はい、じゃあ、伊佐さんお願いします。はい、はい、切るよ。せー。はい。はい。はい、ゆっくり行きます。はい。はい、とっても大丈夫だよ。はい。高さも十分ある。高さは大丈夫だよ。全然あるよ。はい。10センチくらい。はい。はい、取って変わりました。はい。はい、変わりました。天井も変わります。はい、変わりました。はい。はい、またぎです。よいしょ。はい。はい、そのまま横にお願いします。いやいやいや、うん、はい、あ、いやいやいや、はいはい、はい、殺すよ。
まずはこっちの奥側に置く漢字を置いてもらいます。私のわがままでちょっと2パターン置いてもらいましたよ。一度この位置でどうですか。調律が厳しい。あ、そうなんだ。出すのがね、調律はできますけど、アクション出すのが。あとはそうですよ、もう死んでもこれにしてくれって言われれば、私も考えますわ。うん。これがほぼ一番左まで寄って奥まで立ってますね。あ、椅子持ってきてますね。ないもんね。張り替えてくるの、うん。こっちの穴3つも何もないんだよ。穴でもなくてもいいんだよね。これ止めてるんだよな。アクションはまだ止めてあるんです。あ、今外してみるか、出して。そうですね。これどんなもんですかね。1メートルないわね。今70ぐらい。ペダルもつけていきますよ。この調律師さんが心配しているのはですね、調律はいいんですけれども、この鍵盤を引っ張り出して調整する時のこのね、後ろの幅がちょっときついなっていうので、こっちをちょっと嫌がっておりました。できなくはないんだけど。いいと思います。これでこうしましょう。この位置でよろしいですか、ね、はい、はい。広い、こっちのがいろいろ広い。レバー行くと、スレント。いや、電源のオンオフだけ。生気を切るんです。